夫はスイカ。文、蛭田光子。絵、高畑直。伊藤くんが歩いていると、何やらくねくね。あ、イカだ。失敬な、俺はスイカだ。どう見たってイカじゃないか。すると、イカはははんと笑って。それは巣を落としてしまったからだ。スイカから巣を取ればイカ。だから本当はスイカなのだ。でも伊藤くんは信じない。こんなイカ捕まえてやれと飛びかかったが帰り討ち。もういいさ、あんなイカ。歩いていくと道に妙なもの。もしかしてさっきのイカの。と小石につまずきすっころび、頭に巣が張り付いて、伊藤くんは水筒に。そこへリサイクルショップのおじさんがやってきて、こりゃ売り物になりそうだ。店に戻ると、これを洗ってくれ。はいよ。奥さんは伊藤くんをたわしでゴシゴシ。いや、痛い。うるさい水筒だね。静かに押し。ゴシゴシこすり続けると、巣とうがペロッと剥がれた。伊藤くんは水筒から糸に変わり、排水口へシュルン。よし、それもう少し。うを元に戻そうとしたけれど、糸の体は思うように動かない。おまけに下水道を流れていくうちに、糸とまで剥がれてきて、名前がなくなった伊藤くんは、糸から透明人間に。困ったぞ。あ、これで自由に動けるんだ。マンホールから外へ出た。糸とうを貼り付ければ、透明人間から元の伊藤くんに。と、その時、ここはイカの来る場所じゃないんだぞ。イカではない。俺はスイカだ。イカが八百屋のおじさんと怒鳴り合っていた。来るな。野菜が生臭くなるだろう。俺はスイカだ。あっちの魚屋に行け。俺はスイカなのだ。おじさん、このイカ本当はスイカなんだ。頭に巣を貼り付けると、イカはスイカに。軽く叩くとポンといい音がした。甘い。